よし。さーて、皆様どうもこんにちは、ダイダラです。このゲームです。ソウルクラッシュなんですが、なんと、ユニットレベル46まで上がりました。だいぶね、強くなってきたと思います。ね、で、まあ、そんな前置きは置いといて、早速ちょっと今日もね、ガチャ回してと思います。さあ、今週はこの、レシュラックっていう、やつが、今回の、なんだろう、すげえ目玉ヒーローなんで、ちょっとこいつが出るまで、10連ガチャ回していいと思います。出るまで引きます。俺は、マジです。行きましょう。それではまず、10回、購入来い来い頼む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 違うさあ、まず、ボウシュ。こいつ結構強いよね。星1だけど。好きだよ、こいつ。いくら稼いでも修理代が足りんわ。足りんわ。このゲーム金が足りねえからな、わかるぞ。さあ、次あーっと、メデューサー。こいつ、結構強いよ。石化っていう能力が、必殺技が、相手動き止めるから、競技場じゃマジ使える。ここに残して。かわいい。次あリーダーあ、こいつは、もう持ってるよ。ね、持ってるやつは、ソウルに変わるんだよね。次うわ、出たよーし、一発じゃねえか。え、何事も辛抱強さが肝心だ。ねえ、なんか割と出るんです。めっちゃ出たって。シェンデル、こいつ誰かわかんねえ。これこのヒーロー知らねえんだけど。あ、こいつか。なんて楽しいひとときなの。え、俺何体出た、これヒーロー。1、2、3、4、5、5体出たぞ。クソ出たなこれ。やべえ。はい、ということで、さて、出たヒーローは、この子ですね。さあ、俺のヒーローかなり増えてるの分かると思うんですけど、はい、これです。レシュラック。星2なんだね、こいつって。かっこいい。森のマッチョって感じ。うん、森マッチョ。スキルってどんな感じなんでしょう。パルス。パルスを召喚して、敵にダメージを与える必殺技ですね。で、稲妻の嵐。敵単体を攻撃する技だ。ね、いいね。複数の間を貫く。はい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 。で、次。悪魔の恩赦でいいのかな。あと、足元を爆発させる。で、最後のスキル、紫ランクがダメージを与える。さあ、強さ的にはどうなんでしょうね。ちょっとだけレベル上げてきますね。はい、レシュラック、レベル上げてきました。43です。まあ、ぼちぼち強いかなって感じですね。まあ、このレシュラックってキャラクターは、血。ね、力とか地とかなんか左下見て速いとかあるでしょ？力とか地力の地と速い。この地ってことは魔法キャラクターなんですよ。だけどこいつはちょっと特殊で、魔法キャラなんだけど前衛にも出られるっていう鬼のようなやつで、ちょっとどんなやつかなっていう部分ちょっとね、この灼熱の遠征を見ながらね、ちょっと見ていこうかなと思います。それじゃあ今ね、ここちょっと結構進んできたんだけど、ここ行こうと思うわ。よし。さあ、パーティー構成はね、こんな感じですね。回復役のアルスター、そしてレシュラック、そしてファントムにおじいちゃんにイケメン。で、このパーティーがいいと思います。このおじいちゃんを守る、そんなパーティー構成にすると、俺はいいんじゃねえかなと思う。うん。回復系がね、もう一人ぐらいいたらいいんだけど、いないからね、この構成になってます。それじゃあ、やってみましょうか。さあ、このおじいちゃんの特徴はね、ちょっと特殊で、ゲージがね、半分以上になったら多分使えるんだよ、この。今おじいちゃんなんか光ってるの分かる？で、この状態で、もう必殺使えるんだよ。ねえ、使えないわ。今、あ、疑われてる。ちょっと今回はね、ゲージために専念しましょうか。次の試合でね、見ていきましょう。よし。さあ、これでなんとか大勝利です。オッケーオッケー。灼熱のね、遠征は勝てば勝つほど、何も経験値もお金ももらえないんだけど、毎回勝てば、そう、宝箱開けられるんだよ。めっちゃ金もらえるっていう。今ね、ちょっとキャンペーン中で、この灼熱の遠征で勝つとお金2倍もらえるっていうキャンペーン中なんだよ。だからこの2万3000しかもらえねえけど、これ勝てば倍だからな。やばいぞ。さあ、次行きましょうか。よし。さあ、パーティー同じで行きたいと思います。さあ、おじいちゃん、見ててください。おじいちゃんの強み。おじいちゃん、行くぞ。さあ、おじいちゃん、ね。さあ、発動、必殺技。よし。さあ、必殺技発動したところでおじいちゃん前に出ます。そして、イケメンのシールド。イケメンよ、守れ。さあ、おじいちゃんの効果。必殺技は、ひたすら発動します。そして発動しながらも攻撃します。ね、攻撃することによって、必殺技陣地回復。よってね、ずっと爆発してるんだよ、おじいちゃん。わかる？わかる？俺が何言いてかわかる？めちゃめちゃ、持続ダメージが高いっていう。ね。やばいぞ、これ。さ、めっちゃお金もらった。あざーす。よし、次も行きましょうか。次、結構レベル高いですね。37です。これのが高い。
よし、それでももう一回行きたいと思います。このメンツで。よし。ちょ、戦闘早く倒していいな、これ。よし、さあ、おじいちゃん行きましょうか、ちさとさん。さあ、おじいちゃん、突貫じゃん、よーし。さあ、おじいちゃん、突貫しながら前へ攻めていくのさ。よし、ちょっと他のひさとさん行きましょう。ぶつこい。ぺって撃破し、さあ、おじいちゃん、ひさとさんのところ切れちゃったね。まあ、切れたら終わりなんだけど、よいしょ。よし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 。さあ、おじいちゃんのきついところは、魔法使いキャラなんだけど、なんだ、前に出てしまうところ。そう、おじいちゃん、ひさとさん行ってくれ。だから、この、アルスタみたいな外服役が、一人パーティーにいると、助かるっていう。ね。まあ、でも、まあ、人間爆弾だな、これ。テロリストみたいな使い方ができるっていう。ね。ちょ、俺は、なかなか面白いキャラクターだなと思います。ね、いかがでしたか？よし。まあ、そんな感じですね、今回の追加キャラクターは。ね、意外と俺面白いキャラクターだなと思う。ね、灼熱の遠征はね、俺、何度か頑張って攻略中です。で、あとちょっと今日見てもらいたいなと思ったのがもう一個あって、ギルド。僕今、ギルドの会長です。ね、ダイダラブっていうギルド、おかげさまで満員です。ありがとうございます。で、ギルドクエストっていうのがあるんだよ。ギルドに入ってるとできる。ね、やってみましょうか。この、みんなで攻略するっていう手でやってるんだよ。これクソむずくて、ね、見てもらったらわかると思うんだけど、この7章っていうストーリーのね、7章を進めるとできるわけだよ。ね、だいたいユニットレベル43から遊べます。ね、かなり高いですね。俺ギリギリなんだよね。で、みんなで協力してこいつらの体力を減らしていこうっていう遊びなんだけど、強い！こいつら。ちょ、見てみる？レベル60。レベル60。ね。全参戦第一戦挑戦中、体力全然減ってないっていう。この恐ろしさ、見てみましょうか。さあ、パーティーはね、俺の今のところ、私の一撃を受けてみろ。私に、楽しみに。さあ、現在俺がね、競技場とかでやってるメインパーティーはこいつらになります。いい感じに強い。行くのじゃ。よし。敵一体、スタンさせるが、見て見て、もう、ほら、一番右の、レオくん、もう死にそう。一発が重すぎるんだよね、ほんと。痛い！いや、死んだ！そう。さ、よし、おじいちゃん、ひたとだや！うらや！で、1万1000与えて、あんだけしか減ってないっていう。もう笑えるって、バロリエルだよ、これ。お前、恐ろしすぎねえかっていう。さ、すげえ勢いで体力回復してます。これ、吸収の効果ですね。わーっと、さあ、ファントムを死ぬ。俺のパーティー最強のファントム。うわーっと、さ、敵の必殺技発動。これで死ぬ。これがいつものパターンなんだよね。まあ、こんな風に何度も繰り返して、ほら、達成率 1% っていう。ね。で、達成率の貢献によって、お金がもらえるっていうやつですね。ギルドにまだ所属してねえ人とかは、ちょっとこのギルド入って、攻略手伝ってください。1日2回まで挑戦できます。まだ俺のギルドね、挑戦できるの俺しかいねえから、俺が今、めっちゃ頑張ってるって感じかな。うん。はい、じゃあ今日は最後にね、この、競技場やって終わろうかなと思います。ね、競技場は今いい感じにね、俺のヒーロー超強くなってるんで、このペースで全員ね、ぶっ潰して、最強になってほしい。頼むぞみんな。よし、スキルガンガン振って、さて、いい感じに倒せそうな人や探そう。俺の現在の戦闘力は11,150ですね。それぐらいの人、もしくはそれより下の人出た。この9200の人を倒したいと思います。さあ、メンツちょっと変えたいと思います。いつものね、ガチメンツで。楽しませてください。今のメンツこれだから。何か用か。フェニックス入れたいんだけどな。ちょっとね、まだ育ちきってないのでね。今はこんな感じです。よし、頼むぞ。使い手金髪とか、ね、ファンキーなやつもいたり。ちょっと、きつい、全然、さあ、イケメン早速落とすよ、いいね。よし、ちょっとこれまずいな。ちょっと前出すぎ、いや、いけ、痛れ、出ろ、さあ、必殺だ、ナイス。さあ、これは、いただいてたかねえ、ファンキーなやついるじゃん。ね、モヒカンの。あいつね、ライフキープっていうスキル使うんだよ。死んでるのに、なんか生きてるみたいな。ほら、出た、ライフキープ。死んでるのに生きてる。あれが結構強いんだよね。まあ、でも今回はね、うまくね、発動させることなく、勝てましたね。よかった。はい。ということで、170位だぜ、俺。ウルトラエースかよ。ねえ。さあ、ランキング2桁の人たち、ね、戦闘力見た感じでは俺も引き取ってねえんじゃねえかなと思う。これやっぱね、俺、ランキング1位いけるわ。いけないぞ。大体もう今、ランキング1位は、ランク50とかなのでね、ちょっとまだ追いつけませんね。
はい、ということで、まあ、さっきで終わりって言ったんだけど、なんか今日ガチャ俺引けなくて、1回まさか10回で出ると思わなかったんで、もう1回10回引いて今度こそ終わろうと思いますね。日にち変わってるんで、今回前衛のね選手出やすいので引いちゃいましょう。スタート、頼む、さあ来い、ヒーロー、よし、おお、また出た、レシュラック、ちょっと絶対レシュラック出やすいだろ。さあ18個のソウルとなる、いいね。わーっと、あっ、がカーデルっていう、玉切れにはくれぐれも注意しないと。なんか後ろのやつばっか狙ってくるやらしいやつだよ。うし、ということで今回ねこんな感じでした。レシュラック結構出やすいかもしれませんね。なんかね、今回俺がやったみたいにうまいことね光栄でサポートしてやるとレシュラックも超強いと思うので、皆さんぜひともレシュラック使ってみてください。それではご視聴いただきましてありがとうございました。ソウルクラッシュでした。バイバイ。